簡単に会社紹介をお願いします。はい、弊社は、株式会社ベンド代表の近藤と申します。よろしくお願いします。弊社の事業は大きく2つございまして、1つが、日本最大級の資格総合サイトである、資格タイムズの運営、もう1つが、教育総合サイトである、学びタイムズの運営となっております。どちらも、ウェブサイトなんですけども、専門家への取材だったりとか、関連書籍を熟読した上で、ウェブサイトに掲載するコンテンツを作成しておりますので、他の類似サイトと比べて圧倒的にコンテンツの質や、信憑性が高いのが、特徴となっております。よりそれぞれの事業について具体的に説明させていただければと思うんですが、まず資格タイムズについては、資格運営団体の所長さんであったりとか、資格予備校の代表取締役、現役の会計士や弁護士の方など、その道の第一人者の方に、取材を行い、情報収集を進めることが多いです。このようにして、高品質なコンテンツにこだわってサイト運営を続けたことで、今ではサイトイメージ調査にて信頼度ナンバーワンの結果を得るまでになりました。次に学びタイムズについてなんですけども、学びタイムズは現役の東大総研の学生を運営メンバーに加えることで、教育領域に対する生きた知見をコンテンツに反映させることにこだわっています。特に受験対策のための勉強ノウハウといったコンテンツはユーザーからの反応もよく、需要を感じています。また運営メンバーについても紹介させていただければと思うのですが、弊社運営メンバーは代表の私含め、大半が現役の大学生であり、さらにそのほとんどが東大や総計、上智、一橋といった名門校の学生となっております。こうしたメンバーは資格や教育といった学び領域に関する知識が豊富なのはもちろんのことなのですが、デジタルネイティブの世代でもありますので、最新の技術でもすぐに使いこなし、ビジネスに応用することに長けています。こうした優秀なメンバーで構成されていることも弊社の特徴の一つだと思います。ちなみに今後資格タイムズだったりとか学びタイムズだったりとか、こういった授業をどういったふうに展開していこうというふうにお考えでしょうか。そうですね、今後のビジネス展開について、お話しさせていただくと、まず資格タイムズについては、今後は、資格学校との提携をより進めていき、資格タイムズ経由で、資格の勉強を開始するというのを当たり前にしていきたいと考えています。また、資格特化の Q&A サイトというものを現在立ち上げ中で、要は Yahoo 知恵袋の特化版みたいなものなのですが、こうしたものを作成することで、数年以内に資格といえば資格タイムズだよねといった世界観が構築できるように、今後さらにアクセルを踏んでいこうと考えています。続いて学びタイムズについてなんですけども、学びタイムズでは、既存の優れた教育資源を、学びタイムズに集結させることで、日本最大の教育プラットフォームとすることを目指しています。より具体的に申し上げると、既存すでにはそのウェブサイト上には、例えばこう数学に特化した非常に質の高いウェブサイトだったりとか、例えば世界史に特化したウェブサイトだったりとか、そういった非常に質の高いコンテンツが転がっているにもかかわらず、その Google の検索エンジンについての知識の不足だったりとかが原因で、あまり多くの方の目に留まっていないというのが実情なので、そういったものを弊社が多くの方の目に届く形にしていきたいなと考えております。その上で、先ほどの Yahoo 知恵袋のような仕組みをですね、学びタイムズでも、作成して、学生同士で交流できる仕組みを構築することで、学生の方々の、素晴らしい学識というものを日本中に届けていきたいと考えています。最後に今後起業をしていこうと考えている人たちだったりとか、新事業を立ち上げていこうっていう、携わっている方々だったりとか、そういった方にイノベーションを起こしていこうって思っている方々にこうメッセージをいただければなと思います。そうですね、多少ちょっとなんかイノベーションって考えている方々とちょっとなんていうんですかね、相反する部分もあるかなと思うんですが、なんかそれこそイノベーションだったりを起こしたいっていうものって、イメージとしてはこう熱い気持ちだったりとか、世の中を変えたいというパッションをベースとして、世の中を新しいプロダクトを生み出すみたいなイメージがあるんですけども、当然ながらその気持ちだけで動く、成功できるほど甘くはないと考えていて、
世の中を何かを実現するためには、実現するための情報収集を行ってはいけないと考えているので、何か実現したい目標があるのであれば、それに関連する情報を、ひたすら収集して、本当にそれが実現可能なのかであったりとか、実現可能としたら、どういうことが必要なのかといったことを、よく考えてから実行すると、成功確率が高まると思います。はい。